し、ちょっと加工します。よし、ペンが取れ。よし、これね、ここを曲げてちょっとしたごとく風にします。そしてはい、こんにちは、ひとです。じゃあ簡易焚き火台ですね。このチャコールスターターですね。チャコスターにこのブリキガーデンポットパンチングを乗っけて焚き火をしたいと思います。まあこれも燃えちゃうでこの前つけときます。これですね、ファイヤーウッドスティックですね。ファイヤーウッドスティックを半分に折ってこちらに入りやすいようにしました。これさっきやったんですけど太さがまちまちですね。いろいろあるもんでこれ一つで火起こしまでいけそうな気もしました。でちょっとこんな感じですね。3分の1ぐらい起こしてみます。でこれですね、まあ麻布をほどいてもいいんですけどこっちの方がすごい便利かなという気がします。まあ麻布をばらした方が多分量はめちゃめちゃいけるのかなという気はしますけど、これ麻布やね要は麻布です。麻紐ですね。麻紐をほどいたものになります。ほどく手間が省けます。本当はこんな風にほどくよね。本当は麻紐をこんな風にほどいて使うものになります。じゃあ行きましょうか。まずこれで真面目に火を触るので手袋をさします。もう何十年前のグリップスワニです。はい、こんな感じですね。ここにまず置きます。はい、こんな感じで入れます。ちょっと少なかったかな。ちょっと少なかったです。結構使うんだな、そう思うと。よいしょ。テイク2です。
かな。このままつくんじゃないかなっていうふうに思います。つかなければもう一度やるだけです。ですね、拭いてみようかな。以前作ったブラスタートング、かな。つかねえな。よし。こんな感じで火がつきました。
使えそうな炭ちょっと入れてみました。今ふと思ったんですけど、これの楽しみ方はそこにちょっと炭を置いて、それでその上にこれですね、これでまず焚き火を楽しんだ後に、その後多分炭に火がつくと思うんですよ。まあこれ使い古しの炭なんですけど、まあ100均で売ってる炭をちょっと入れておいて、まずこれで焚き火を楽しんで、それで頃合いを見て炭焼きに変わっていくっていうのがベストな遊び方かなというふうに思います。まあこういうふうに消えちゃったらそれこそこれです、ファイヤーブラスター。って感じで火を復活させるっていう遊びもいいかな。燃焼効率はすごいです。やっぱこれ軽い、ヒノキとか杉ですね。ヒノキとか杉を使ってあるので、でこのファイヤーブラスタートングですね。ファイヤーブラスタートングは以前の動画にもアップしてます。200円で作ってます。今これもうすっごい熱持ってるので、この状態ですね。この状態でひっくり返します。しっくりと焼いております。